Don't Panic シーマンです。皆さん、2022年に起こることがバババンガによって予言されていることを知っていますか？ブルガリアの女ノストラダムスと呼ばれている預言者、バババンガはこれまで第二次世界大戦や 9.11 アメリカ同時多発テロなど数々の大事件を予言し的中させてきている。そんなバババンガが2022年にもある予言を残しているという。それがオーストラリアと複数のアジア諸国で大水害、毒性の高い致命的なウイルスが発見され、世界中がパンデミック。このように2022年に世界が大混乱に巻き込まれる可能性があるということを念頭に置いておいてほしい。そんな都市伝説。See you, see ma!